というわけで、皆さん、こんにちは。アフタービートミュージックスクールギター加工師の滝沢でございます。今年もまたクリスマスソングを弾いちゃうぜということで、ホワイトクリスマスをちょっとおしゃれにアレンジしちゃったりとかして、そして今年もまたこちらは相模原のベルベットルームスタジオさんのほうにお邪魔させていただいて、この動画の中でギターの解説のほうをさせていただこうかなと思います。まず、音色に関してなんですけれども、僕は今回こういうフルアコというタイプのギターを使っておりますが、もしフルアコとかセミアコとか、まあ、そういういわゆる箱物ってやつですね、そういったギターを持っていらっしゃいましたら、そのギターを使っていただけると結構雰囲気が出るかなと思います。で、レスポールとかストラトとか SG とかテレキャスとか、まあ、そういったソリッドギターでも全然大丈夫なんですけれども、どんなギターを使う場合でも、このピックアップをフロントに設定していただけると、嬉しいなという感じでしょうか。やっぱりこうリアにするとね、どうしても。こうカリカリしてしまうというか、ペラペラな感じになっちゃうので、フロントにして。こんな感じで弾いていただけると嬉しいです。で、できるだけ歪み量を抑えて、もうアンプ直でもいいですし、もうクリーントーン、もしくはほぼクリーントーンに近いような歪み量で演奏していただけると、結構雰囲気が出るんじゃないのかなという感じです。で、必要に応じてギター本体側でトーンを絞ったりとか、アンプでトレブルを絞ったりとか、エフェクター側でトーンを絞ったりとか、まあ、そんな感じで、そのトゲトゲしたところをですね、削っていくと、なお一層雰囲気が出るかなと思います。とりあえず僕は今回、このアリアのフルアコから、ホットーンのグラスに行きまして、で、ボスのチューナー、そしてそのまま、ジャズコーラスのほうに行って、録音をしております。で、このグラスのほうも本当に原因量としては、最大が10ある中の 0.5 という感じなので、まあ、かなり、歪みを抑えて弾いているような感じですね。で、結構トーンもがっつり削ったりとかして、まあ、そんな感じで使って、おります。どっちかというとパリパリというよりももこもこな優しいサウンドを目指してみてください。そして音源の方には2本のギターが入っております。最初から最後までずっとバッキングを弾いているパートと、ソロのところだけソロを弾いているパートの2本のギターが入っております。で、ライブで1人で演奏するときなんかは普通にバッキング弾いて、で、ソロのところだけソロを弾いて、で、またバッキングに戻るというような弾き方をしていただければ全然 OK です。で、まあ、それぞれ実際にどう弾いていくか、どういうところに気をつけていくかという話をさせていただきますと、まずバッキングですね。バッキング。最初から最後までずっとコードを弾きっぱなしです。で、その中で一番気をつけていただきたいのは、余計な音を鳴らさないということです。まあ、平たく言えば、ミュートのことなんですけれども、鳴らしてはいけない音を鳴らさずに、そして鳴らさなきゃいけない音はしっかり鳴らしていくと。それをこう徹底していただけるとすごく嬉しいです。例えば、一番最初は、まあ、こんな感じの D のフォームになるんですけれども、2弦と3弦と4弦の7フレットを鳴らさなければいけないと。しかし、その他の弦は鳴らしてはいけないと。使ってない指とか、もしくはこの薬指の先っぽとかで5弦を軽く触れてあげて、ミュートをしていくわけでございます。ならない、ならない、なるなるなる、ならないという感じですね。で、これがそのどのコードにおいても全く同じようなことが言えて、ある程度大振りのストロークをしても、こんな感じで、目的の音以外は、鳴らないようにきっちりミュートをしていっていただけるとすごく嬉しいです。ちょっと極端に悪くやると、この開放弦の音が鳴りっぱなしになっちゃって。なんかこうするとすごいごちゃごちゃしてしまうじゃないですか。こうならないように気をつけるということです。で、ストロークはずっと。こんな感じで弾いていくんですが、ブラッシングの音はあんまり目立たないように
していくと良いかなと思います。楽譜の方だとそのバツバツって書いてあるからね、このしっかりブラッシングを鳴らさなければいけないのかと思ってしまうかもしれないですけども、そういうわけでもなくて、極端に悪くやると、こんな感じ。こんなはっきりブラッシング音を出すと、結構ガシャガシャしてしまう雰囲気になってしまうんですよ。なので、こういうのではなくて、なんていうんですかね、もっとこう優しい感じで鳴らしていただけると嬉しいです。本当もう聞こえるのか聞こえないのか分からないぐらいちっちゃくて OK。なんでこんなブラッシングを入れているかというと、別にこのブラッシングの音を鳴らすこと自体が目的じゃなくて、どっちかというと、この右手のストロークのノリというか、勢いというか、このテンポ感を維持することが目的なので、あまりこうがっつり鳴らさなくても OK です。で、5弦、6弦あたりは、すごく左手でミュートしにくいので、できるだけ弾かないように、この高音弦側を狙ってピッキングをしていくと、この辺ですね。で、それぞれ、一つのコードに対して、運指の仕方が複数ある場合がたくさんあります。例えば、最初の D コード。僕は多分動画の中で薬指1本でやっていると思うんですけれども、薬指1本でやってもいいし、3本の指使ってもいいし、人差し指でいってもいいし、まあ、こんな感じで一つのコードに対してもいろんな押さえ方がありまして、どれが正解というわけではなく、どれがやりやすいかという話になってきます。一応、動画の中で、なんていうんですかね、その僕がその演奏しているので、それを見ながら、僕の運指の真似をしていただいても全然 OK ですし、いや、こっちの方が入れやすいな、こっちの方が入れやすいなというような運指をご自身で見つけましたら、それに従っていただいて全然大丈夫です。ミュートがしっかりできていれば、どんな運指でも OK です。とりあえず、バッキングに関してはそんな感じですね。最初から最後までずっとコードを弾きっぱなしなので、軽やかなリズムで、そしてノイズがないように、開放弦とか音出さないように気をつけながら練習をしてみてください。そして、その次はソロパート。でございます。まず、オクターブから入るソロパートですね。こんな感じのフレーズ。これは、まあ、いわゆるオクターブという奏法になるんですけれども、これもまたミュートがすごく大事になってきます。使わない指を、使わない指で軽く触れてあげて、全部の弦を弾いても、目的の音以外にならないようにしてあげると。このオクターブに関しては、僕が以前、オクターブ奏法とはという動画をアップしておりますので、そちらを参考にしていただけると嬉しいかなという感じです。もしミュートの仕方とかがうまくできないよという方がいらっしゃいましたら、そちらの動画も参考にしてみてください。で、そのオクターブで普通にメロディーを弾き続けまして、和音になるんですけれども、このときは右手のピッキングは、下の2本だけを狙ってピッキングするようにしましょう。こんな感じです。あんまりこうね、バーンって全部の弦を弾いちゃうと余計な音がたくさんなってしまうので、2本だけをうまく狙って弾いていってあげるという感じです。で、この左手のフォームが、ね、結構クイックに動いていかないと、なんかこうぬるぬるっとした感じの雰囲気になってしまうので、クイックにカクカクッと動かしてあげましょう。極端に悪くやると、なんかこんな感じのぬるぬるっとした感じ、こうならないように気をつけてください。で、その後から、単音が。なんていうのが始まります。ここら辺に関しては正直コツとかが全くなくて、もうひたすら繰り返すことという感じになってしまいます。結構難易度としてはすごく難しい方だと思うんですけれども、頑張ってコピーをしていただければということでしょうか。まあ、それでも一つ、ちょっとコツといいますか、気をつけていただきたいことを挙げるとするならば、まず練習するときには全部暗記してから練習するということでしょうか。
楽譜を見ながら、こうだっけ、そうだっけ、あとこっちだっけ、こっちだっけ、あ、違うな、あ、こっちか、こっちか、なんてやってても、なかなかこれを繰り返してもすごくうまくならないので、まずは止まってもいいですし、ゆっくりでいいですし、でミストーンとかあっても構いませんので、楽譜を一切見ずに弾ける。まずこれをクリアすることから始めていただけるとすごく良いかなと思います。楽譜見ながら何回も何回もバーッと弾いていって、で、なんとなく頭の中に入ったら、よし、楽譜見で。ああ、なんだっけ、なんだっけ、どこかな、ここかな、ここかな、ここかな、なんていう感じでやっていただけるとすごく良いかと思います。本当、楽譜見ながらだと、ね、なかなか繰り返してもうまくならないので、まずはアンプするところからスタートしてみてください。それで、ピッキングは、アップピッキングを入れてもいいですし、でテンポがかなりゆっくりなので、ダウンピッキングだけでも正直良いかなと思います。ピッキングがうまくいかないよという方は、ダウンピッキングだけでチャレンジをしてみてください。こんな感じのフレーズですかね。結構難しいと思うんですけども、頑張って繰り返し練習していただければという感じです。で、基本的な解説に関しては以上になるんですけれども、もしバンドにボーカルさんが1人しかいなくて、イントロの一番最初のコーラスが実現できない場合は、ボーカルの方のためにギターがコードを弾いてあげてください。お手本の演奏には入っていないんですけれども、一応そちらの楽譜も用意してありますので、そのダイアグラムを見ながら、ね、コードを覚えて、ジャラリンジャラリンと弾いていただけるとうまくまとまるかなと思います。で、ギターボーカルの人がやる分には全然問題ないんですけれども、ボーカルの人とギターで合わせるときには、結構このアイコンタクトをしっかりしないとタイミングが合わなくてぐちゃぐちゃっとなってしまうので、その辺は、ね、しっかりとこう2人で頑張って何回も練習をしたりとかして、息を合わせる練習をしていただけると嬉しいなと思います。コードはもうバラリンバラリンと弾く感じで大丈夫。G4A から始まって、The sunshine, the grass is green, と。こんな感じのコードですね。それぞれコードフォームは難しいんですけれども、テンポがすごくゆっくりなので、頑張って押さえられるようになってみてください。それでは、ギターの解説は以上でしょうか。全体的に結構難易度が高くなってしまったんですけれども、頑張ってコピーをしてですね、このワクワク感というか、ウキウキ感といいますか、楽しげな感じを演出していただけると嬉しいなと思います。頑張って練習をしてみてください。それではまた、次の動画でお会いしましょう。さようなら。